今日のパワープロということで、今日は、パワープロ2020のパワーフェスをやっていきます。でこちらの動画は最初に言った通り裏方でやるような内容をただ動画に残していくということなので、まあ仲間集めとかね、経験値ためをやっていきます。だからルーキーで、で名前とかはもうどうでもいいでしょ、利き腕もこれでいいでしょ、強い選手を別に作るわけじゃないんで外野でいいかな。アピールポイントもまあそつなくこなすでいいでしょう。はい。でパワーフェス自体は動画にするの初めてなんですけども、あくまでも今日のパワープロ枠なんで、イベントとかはガンガンカットしていきます。でそれなりにね、アイテムあるんですけど、どうしようか。まあせっかくだから持ち込んでいきますか。プレゼント1個持ってこう、1個だけで。あれ、ヤビくんがアイテムを持ってきた、そういうことなの。スキップしよう。でマネージャーは今のところこれだけ出てるかな。誰がいいかね。敵のやる気を完全に奪ってしまう。いいな。危険を察知して出番が増える、これめんどくさそうだよね。まあ一番いいのはね、敗戦時に再試合持ちかけるのが一番いいんだけど、まあそこまで別にこだわる必要はないので、チャンスの操作が多く回ってくる。エミリちゃん入れていきますか。お、神楽坂くん、いいね。神楽坂くん今めちゃくちゃ鍛えてるからね、レベル8かなり強いよ。球速152、スタミナ B、 コントロール C でカーブ7。いや神楽坂くんはかなりおすすめで、やっぱりね先発のピッチャーとあとキャッチャーも欲しいよね。ひじきちゃんもね結構いい。もうキャッチャー B、 早球 B、 ささやきがあるからね、キャッチャーとしての性能はかなり高い。だからなるべくね4人スカウトできるようにしたいよね。だかぐや坂くんとかねレベルマックスにしたいのと、あとキャッチャーは必要でしょ。ひじりちゃん入れて、あとどうしようか、ピッチャー2人いるとねだいぶ楽なんだけど、まあそれは4人になってからかね。みおちゃんでも鍛える。みおちゃんちょっとねミートが小さすぎるんだよね。パワー B のパワーヒッターはかなり魅力的なんだけど、ヤギウちゃんちょっとね弱いよね、まだレベル6だから。てか出てきたやつ江戸川くんもまあミート F か、悪くないね。パワーヒッタームード丸も持ってんのか。うーん、どうしよう、キャッチャー2人はいらないからな。ミオちゃんにしよう、好きだから、それだけ。神楽坂くんよろしくね。あと時間はまあ中途半端だったとしても30分くらいで切っていきます。あくまでもサブ動画なんで。1日目、で最初の能力値経験点は100あるんですけども、まあ進めていくとねちょこちょこボーナスがつくんで、このボーナスを解放していくのも重要だよね。で弾道は2あればとりあえずいいかな。全部 F にしとこう。 G は不安、特に補給とかポロリする可能性があるからね。これは30にしておこう。パワー90使うか、筋力を次のランクまで上げようとすると。ミートは30にしとこう。よし、これでいいや。超弱いけど。さて1回戦目、獲得リスト、そう仲間をコンプリートするとねメダルがもらえて、野手でパワーフェス開始した時の初期精神ポイントプラス5、結構いいね、1人だしね。でせっちゃんとアンパンを持ってきたのか。仲間コンプリートで、二遊間サポート選手1人、守備職人。サポート選手はモブキャラなんで、コントロールに進化いいね。だここら辺を最初は集めていくという感じになります。極悪、ちょっとじゃあ電連高校と戦いますか。 G だし弱いな。極機嫌がよろしくないね、エミリちゃん。でアイテム、あれ今持ち込めないの、よくわかんない。
で先行後攻 DH ありなしはルーレットで決めます。先行 DH あり以上のルールで、まあ、あんまり気にならないけどね。神楽坂くんのやる気は普通、 2,3 試合はこなせるかな。30分あれば。全部は無理だと思うんだよね、決勝まで。ちなみにあのルーキーのお守り申し込むと6オン4なんで、初球を打ちました。ショートバックしていった。ヒット。まあ、基本的に点はね取られても、てかめちゃくちゃ点取られるから、めちゃ打たれる。ランナーを送っていただきたい。投げた。初球を打った。ああ正面に入ってしまった。ランナー一塁に戻ります。守備も自分でやんなきゃいけないからね。矢部くん強いよ。ちょっと詰まらせられたけど、戻ってこれるっしょ。ボールはコロコロ状態。いや戻ってこれないか。戻ってこれないわ。ちょっと危険だったね。ミオちゃん、これでホームラン打てばいい。ただそれだけ。警戒してるな。守備もしょぼいからね。3点差がつくと多分攻撃が終わるかな。大体なるべくね貯めて貯めて最後に点を取るっていうのがいいと思う。だからここも走らないで貯めるでしょ。ただ下位打線になるからホームラン打てるかって言われたら微妙なんだけど、走者一掃くらいはしたいね。2人2点欲しい。じゃあ遅い、走ろ。無謀な走塁だな。無理だ、全然間に合わねえ。あ、まだあった。エミリちゃんがいるからか。かといって葵ちゃん欲しいわけじゃないからね。スタミナがないからね。かといってリリーフ抑えで出せるほどの能力もないから、まあとりあえず3点でいいでしょう。神楽坂いいね。カーブ7あるっていうのがいいよね。球速も速いしスタミナもあるし、神楽坂君はマジで強いと思う。指にかかったストレート。わあ、待って、守備がね、マジザルだから。ヒットになってしまった。そう、ヒットになってしまっただよね、本当に。ここでリードは関係なく切っておきたい。パワフスチャレンジャー、ライア陣はゲッツー対戦。際どいところを投げていこう。オッケー。これは入っていた。俺、8番バッターか。俺だよね、ビシエドって。ビシエドって名前なんだ。外国人だな。ちなみに自分の成績は関係ないよね。チームとして勝てばそれでいい。対左投手 A。 インコース空振り、カウント1ストライク。あ、ちなみに打球っていうか打席の画面はいつもの通常の画面にしてます。初期設定はね多分ダイナミックになってると思うんですけど、やっぱね打ちづらいんで。さあ4球目。はい、打ちました。破った。守備がしょぼい。お互い様だな。1番バッターが打席に入ります。結構失投多いね。コントロール C あるけど際どい。カウント1ボール1ストライク。走ろう。これは三塁は回らない。ランナー二塁でストップ。ツーベース。チャンスを広げちゃいました。ここでひじりちゃん、真剣な表情。ひじりちゃんも結構レベル上げてるからね。走った走ったって、まあ俺が走ったんだけど。5点差。5対0。それではこれはあとこのまま終わってくれれば嬉しいけど、よし、オッケー。あれ最後はやらされるんだっけ。なんか最後結構回ってくるんだよね。神楽坂くん、点差もあるので気負わず行きたい。打ちました。これは無理。ライト前のヒットになります。もうこっから連打されるからね。ようやく1点を返しました。なるべく神楽坂くん一人で終わりにしたい。カーブはボール、カウント1ボール。
スタミナはまだ若干残ってるから、これひじりちゃんのキャッチャーのおかげだよね。さあ次は何を投げてくるか。よし、いいところに決まった。パワフルチャレンジャー、ピンチを招こう。7対1。で、経験値はこんな感じ。やたらアイテム手に入ったな。30ポイントか。葵ちゃん、はるかちゃん、変化球についてのアドバイスか。連連高校の金メダル。よし、これで連連はコンプリート。で、結構いけるところはもう多くなってるんで、まあただ最初はコンボ起こしとく。でもここ山口がいるな。山口もちょっと欲しいな。あのここ行くと多分ね、他のチームもチェックしておきましょう。そう、次に出るんだよね、このチームが。ミゾットスポーツか、初めてだな多分出現するので。ここら辺はスキップはできないんだよね。台風が来てるって言ってた。いい朝って言ってたね。台風は次か。で、能力アップはしておこう。とりあえずパワー30、敏捷もあるから30。ちょっとオール30でまず揃えて、そこからミートが上げられそうなので、まあこんなもんかな。あとやっぱりポロリはしたくない。よし、これで次行きましょう。2回戦ミゾット、3点差以上で3人加入。獲得リスト分からん。うらら、あーロゼか。ロゼもまあ欲しいな、悪くないからね。で、佐伯さん、佐伯さんも一瞬で揃うね。ここは1回勝てばもう揃う。蝶野とかってどうなんだろう。勝てば3人加入か。ここもでも勝てばそのままあれだね。で、投手で初期の精神ポイントプラス5か。まあでもせっかくミゾット出したんで、ちょっとミゾットいきましょう。 D プラスか。試合後アイテムをねだりに行く。うん、エミリちゃんで行こう。これいつ使えんの。試合前に使わなきゃダメってこと。これはもう全然気にならないけど、ね、あでも高校の方がいいか、やっぱり。うわ、葵ちゃんが、葵ちゃんが先発はかなり不安だな。だ、1回戦目は神楽坂くん温存しといてもよかったかもね。1回投げ切るとね、ゼフ長になっちゃうのかな、やっぱり。さあ、注目箇所満載のゲームが今始まりました。1番バッターが打席に入ります。これは抜けるね。よし、破っていった。白菜がいるんだ。いいバッティングを見せました。そう、ここなんかね、あれこいつここのチームにいるんだっていうのがたまにある。チャンスを広げていきたいところ。投球これから2球目。左悪くないね。ライトへ上がった。これはヒットになります。ちょっとルイ貯めていこう。ヒットを放っています。ミオちゃんが多分4番だよね。でも矢部も狙えるっちゃ狙えるからな。フォーク落ちるな、やっぱり5か。第2球を投げた。またしても空振り。矢部早くも追い込まれています。追い込まれた。外してくるのか。落ちる球よくてボール。パワフェスチャレンジャーズ先生のチャンス。そうか、タイピングを持ってんだね山口は。さあ仕留められるか。いやー、やられた。これは完全にやられたわ。ミオちゃんのこのミートの小ささ。しかしチャンス A の対左が A になってるから、ここだ。弾道高。さすが、これがミオちゃん。初回から点を取っていこう。打席には5番バッターがマシンで捉えた。6個4だからね。まだまだいくか。5点差までいける。投げた。フォークは
でね、弾道やっぱり重要だよね。1だとかなり厳しい。ホームランに持ってくのが。次はどう攻めるのか。これはストレートか、ちょっとフォークかなって思ったけど。フィジーちゃんって足速いんだっけ、どうだっけ。女性でキャッチャーだからあんまり速いイメージはないけど。投げました。見送ってボール。カウントワンボール。第2球はインコース低め、空振り。いいフォークだ。さあ3球目。で山口もね、コントロールとスタミナが結構あるから、手に入れられるんだったら手に入れたい。抜けました。あとちょっとうちのチームで、チームにはいないけど強いのは立川かな。立川もまあそこそこ使いやすい。俺だ、ビシエド。ちゃんと見よう。これはストレートか。いいところに投げ込む。ダメだ、進塁だ。とりあえず葵ちゃん GG だけど、ダメだ。4点差。うおー、11か。カーブ11、スタミナ F。 そして白菜。白菜とかもはや能力がわからないからね、全然使ってないから。投げた。アウトロー決まってストライク。三振持ってんだ。ストレートはボール。ワンボールツーストライク。とりあえずひじちゃんのリードに任せるしかない。バットを出しません。ボール。オッケー。三振。よしよしよし。よしよしよしじゃねえよ。2点取られてんじゃねえかよ。点の取り合いだな今回は。早川、点差もあるので気負わず行きたい。打った。三遊間の打球。これは1点にはならない。スリーアウトチェンジ。では改めて1番バッターが打席に入る。1番からか。第9。もう1回4点取ろう。落ちる球、よくてボール。カウント1ボール。打った。センター前のヒットになります。白菜ってキャッチャーもできんの。なんか青かったよね今。打席には2番バッターが入ります。ランナーを進められるか。初球を進める進める。ほら青いプレート。危ねえ。油断してたらアウトになるとこだった。チャンスを広げました。外れた。ボール。投球2球目。これも、入ってくるよね。そう、なんとなくそんな感じはした。投球これから3球目。いやフォーク回して打ちづらいわ。見送ってボール。フォークばっかり投げるから肩壊すんだよ山口は。そうだよね確か。さあこれで決まるか。これは打った。さあしょうがない。ゲッツ。セカンドフォースアウト。アウト。ダブルプレイ。ミオちゃん打席では大空ミオコの支度が整ってここジャストミート。とりあえず1点。長州抜けた。足が遅い。パワフスチャレンジャー1点入りました。5対2。パワフスチャレンジャー。そして森下君5点を挙げ、なおもランナー1塁。打席には5番バッターが入ります。第2球は内角ボールの。これは大丈夫だね。走ろう。三塁まで行こう。大空三塁を狙う。大空三塁でストップ。さあひじりちゃん、ひじりちゃんはミートがでかいから打ちやすい。第2球はインサイド。このストレートちょっと狙い目だったけどな。第3球はインコースボール。とっとと山口を引きずり下ろしたい。2回の表でもうスタミナ半分以上減ってるからね。こんだけ打ち込まれればスタミナも消耗するだろう。いや無理だ。フォーク強い山口。打席には7番バッター。第9投げました。初球を打った。ブロンコ。そうだ、ミゾットはブロンコもいたね。あ俺だ俺。ビシエド。初球は低め決まってストライク。まずは様子を伺います。投げました。落とした。ボール。ワンボールワンストライク。集中して。バットを出しません。ボール。これは完全にボールです。これだ。
ゴミすぎる。持ってけないかあれで。打ったバッターは二塁へ向かった。え、ちょっとギリギリ。二塁打を放ちます。さあ、葵ちゃんか、そか。俺8番。打球が整っております。リードを広げておきたい。落ちる球、よくてボール。3回、4回くらいで山口を完全に引きずり落としたいけど、バントシフトだったんだ。俺バント苦手だからね、バントはしない。おお、なぜ止まった。もうお見合いしてたんだけど。チャレンジャー得点を挙げ、なおもランナー1塁、打席には打った。走れ、無理。ボールを掴んだ。二塁キャンバス踏んでアウト。長い戦いになりそうだ。ここはさあ、やべの時間がやってまいりました。アウトハイ決まってストライク。やべー、パワー C あるんだ。だいぶ鍛えたな俺も。落とした。もう10レベルだからね。これ確か13レベルくらいがマックスだよね。打ちました。フォークかな。うまく当たってくれれば飛んでくんだけどね。やっぱり落ち幅がすげえから。打席では大空美代子の支度が整ったようです。ランナーを進められるか。いや、ランナーは進めるどころか返す。それが手を出してしまった。いや、しかし矢部の足だったらゲッツーにはならない。森下、お前だ。初球引っ張った。スタンドに入りました。ファール。これは見送ってボール。ワンボールワンストライク。第3球は打った。いや、フォーク落ちる。ワンボールツーストライク。外れた。ボール。慎重に攻めてきます。山口何球投げてる。めちゃくちゃ投げてるよね。もうわずかに内側。さあ次で決められるか。ああ、決まった。見逃し三振。ランナー返せません。さあ6の肘りが真剣な。もうちょい落ちるか。ここで畳みかけていくか。内角ボール球。どうだ、ボール球だったんだ。まあいい、無理やり打つ。もういい加減、もういい加減消えてくれ山口。打席には7番バッター。絶好調男松浦。ストライク。かすっただけになりました。第2球投げた。カーブもね、意外に曲がらないからね。よし、 OK。おお、キノコ、お前もここにいたのか。キノコ第2ストレート打ってんだけど、何、なんかあったっけ。別に詳細は見ないけどさ、1球で終わった。そう、なぜ毎回騎士、やる気がなさすぎる。ああ、ちょっとミオちゃんの守備がざるすぎる。点差を5点に縮めました。打席には2番バッターが入ります。こういうの取れないんだよ俺。取りました。パワフェギリギリ。最後をきっちり打ち取ってゲームセット。9対4。もう一人だから先発をこなせるピッチャーが欲しい。神楽坂君一戦で復活するかな。経験点が神楽坂君少ないんだけど、なんでレベルが高いから。あ、出てないからか、そういうことね多分。よし、山口も先発はこなせるからね。で、あと2人。キノコか、ムービングファーストも持ってんだ。スタミナは D、 中継ぎ要員かな。ブロンコってどういう選手よくわかんない。守備がすごいね。白菜はなんか何でもそつなくこなせるような感じだけど、チャンスに弱くて三振か。こいついたんだ、タケノコ。こいつも、こいつでも足速いな。パワーも D あれば結構いいんじゃない。こいつどこ、サードと外野か。サードはミオちゃんがいて4番を任せたいからな。どうしよう、投手補強しておこう。キノコも取っておこう。でキノコでしょ。あとどうする。じゃあとタケノコにしとくか。能力的には悪くないね。で、ミゾットの銀メダル。さて、
うろつきますか。カジノに行けるようになった。あ、ここはこいつらが来んのか。カジノ行ってみよう。おお、げっ、すげえ経験点が手に入ったんだけど。パワピーに5000ポイント。これ何、かなり大当たりが出たぞって言ってるから、めちゃくちゃいいのかな。なんか言ってるけど読んでないからわからない。で、2回戦にいた人たちはもう全員消えてきますね。完全に新しいチームが持ち上がるっていう。もうスキップしよう。さて、じゃあ能力アップをさせてセーブして終わりにしますか。弾道は3でしょ。パワー E で、ミートは D、 敏捷もあるから総力上げておく。肩も上げられそう、守備も上げられそう。とりあえずこんな感じか。まあそんなわけで、まあちょっとね、時間的に今日のパワープロはここで終わりにして、まあ次回続けていきます。3回戦目から、やっていきたいと思います。じゃあ今日はこれで終了します。